で、ちょっとだけ話を変わるけどね。なんか？あ、ごめん、全然変わるわ。もういいっす。もう分かってるんで、いらないっす、話変わるとか。もう長尾さん好きなように話してください。どこまでもついていきますから。話題をね。たまにさ、間の時間潰しとかでさ、喫茶店とか行くわけ。で、カジャ君もご飯とかをさ、食べにお店とか普通に入ると思うんだけど、ちょくちょくこの間からね、すぐそばで、アニメ声優好きな人がいることが多くて。おっと、遭遇率が高いってことですか？そう、うん。気づかれてないわけよ、こっちは。だから一応なんとなくさ、お茶をしながら、仕事をしながら聞いてみてるんだけど、面白いもんだね。とりあえずみんな呼び捨てだよ。声優のことね。ああ、声優の名前呼び捨ててる。そうそうそう。はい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 。その辺がもう面白くて。なるほど。うん。例えば、うん、まあ、その時に出た会話じゃないんだけど、うんうん、例えばね、何々さん、誰がいいかな、はい、誰だと面白いかな。じゃあ、桜井さんは、って言ってんの。桜井さんはって言ってる流れから、オノディはっつって、でも中村はなの。おさんつけろ。あー、それはちょっとね、確かに杉田と中村は呼び捨て率が非常に高かったですね。そう、わからんでもないんですよ。俺は絶対呼び捨てはしないですけれども、まあ、オノディは、そういう名前が常に浸透していると。あと、神谷さん、ヒロシです。ヒロシ。もうね、で、桜井さんは桜井さんとしか呼びようがない。桜井は。桜井って呼べよ。言えねえっしょ。いやいや、中村と杉田つってんねんから桜井って呼べよ。桜井はって言えねえっしょ。どういうことなの？いや、なんか、あるんじゃないですか、そういうの。中村さんと杉田さんって、中村さんと杉田さん以外に呼び方が、難しい。じゃあ、中村さんと杉田さんって呼んでくれよ。そこを、一般人はなぜか、さんをつけるのめんどくさがるのか、それとも、ネットとかで見るとき大体呼び捨てだから、それで慣れちゃってるのかっていうところで。そういう文面でね。俺もね、それ、すごく危惧してるとこあったんで、専門学校では絶対に声優の名前を呼び捨てさせなかったんですよ、はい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 。いつかだってね、特にその専門学校だと仕事する相手かもしれないから、ね。そうなんですよ。だから、生徒が、こう、休み時間雑談とかでも声優の名前呼び捨てしてると、ゴラッって言って。そう。サンゴつけろデコつけやろうつって。叱るんですけど。おう、なんで、アキラなんだろうそこはやっぱオタクってとこつけていく。言えるべき時に。そう、今使えるって。今使わないと、今使う、いつ使うんだって話で。それは、まあ、我々ね、業界にいる以上当たり前なことです。一般人にさすがに浸透させるの難しいじゃないですか。まあね。呼び捨てにしてはいけないよっていう。言うのもなんか違うと思いますし。だから、気分は良くないですよね。俺もね、カジタって呼ばれるんで。カジタくんって難しいね。そう。マフィアとカジタ両方強いからな。だから、マフィア、カジタさんか、カジタさんかで、礼儀正しい人は呼ぶんですけれども、そうじゃない人は普通にカジタかマフィア。ああ、まあ、そう。街中で。難しいな。ね、そういう。あのマフィアがさ、って何の話してんだろうと思うの。で、たまに田中はさ、みたいな、ちょっと古いファンもいる。アニゲラのね、こうのね。呼ばれるんですけれども、まあ、明らかに年下だったりすると、ちょっとやっぱり、さんつけてほしいなって思ったりしますね。まあ、ね、まあ、俺はでも、まあ、一つは、ちょっと思うところはあるけど、ただ言い換えると、あ、俺の横にいるのに中村って呼び捨てにしてる以上、俺に気づいてないなと思って、ニヤニヤしてんだけど。つうか、そこで話が出るっていうのもまた、すごい確率ですけど。ただ、ここでまたもう一つ面白くて、さらにそこから一つ下の世代行くとね、カジ君って言い出すの。もうカジは呼び捨てしろよ、じゃあ。わかるそれ、わかる流れで来いよ。うん。いや、岡本くんじゃねえよ。違うんすよ。違う。岡本くんとカジくんじゃないんだよ。違うんすよ。相馬くんじゃないんだよ。なんだよ、カイトくんって。中村と杉田って何なんだよ。不思議なもんで、マジであるんすよ、そういう。もう。お前、どっちの味方なんだよ。いや、本当に、俺もね、どっちの味方すればわかんないですよ。不思議なもんで、マジであるんすよね。そうだね。カジ君はカジ君なんですよ。なぜだか。で、岡本君も岡本君なんですよ。岡本って言わないよね、みんなね。言わないっす。なんでなんでしょうね。ノブぐらい。で、なぜか、杉田中村なんですよ。腑に落ちねえな。俺の考察で、ちょっと、昔、もしかしたらこれかなって思いついたのがあって、お笑い芸人みたいな枠なのかなって。え？お笑い芸人、まっちゃんと浜ちゃんって言われとるやんけ！いやいや。ゆうちゃん、ともちゃんでええやんけ。ほら。ゆうちゃん、ともちゃんは売れねえわ。ゆうちゃん、ともちゃんは昭和すぎるわ。そうか、そうか。ええ。
それは、やっぱ、あるんすよ、やっぱ。あるのかな。杉田さんと長村さんは、どうしてもそういう運命のもとになんかこう、名前が生まれてきてしまったで。でも、同じように名字で呼び捨てがしれっと出てくる人、他いないんだよね。うん、案外。みんなさんつくのよ。あ、確かにさんとかくんとかあだ名があのよ。水田さん、中村さんは同期に近いラインだと、どうかどんな水田いた、もう一人呼び捨てだな、下野だ。確かに。下野は下野だわ。確かに。呼び捨てされてるイメージ。うん、下野は下野って言われてる。じゃあ、この三人衆でいいってことですか、呼び捨て三人衆。80年生まれ三人衆。呼び捨て。水田、中村、下野って。これダメだ。これ助長しますから。呼び捨てを。このトークダメだ。そうか。でね、確かにね。そうだ、さっきの名前の話にもちょっと戻っていいですか？もうめっちゃ戻った。おー、オープニングまで戻る。どうした？俺ちょっと思い出したんですけど、鈴村さんって呼び捨てにされる感じしません？なんか。しません。しませんか？鈴です。鈴？絶対鈴です。鈴？鈴村って言いません。マジっすか？鈴って言います。鈴って言われます？まあ、男性のファンとか、いや、男性のファンって意外とさん付けするんだよな。ああ、まあ、確かに。うん。あ、女性の傾向は鈴って呼ぶことは多い。女性はもう、100人に聞いて100人が鈴って言うんじゃない、うん、すげえ。マーヤ以外かな。何なんすか、今の。今の何なんすか？マーヤは違う名前で呼んでるかもしれないけど。なんでその流れから、なんでマーヤさんを呼び捨てにするんですか、長村さんは。いや、ちょっと面白いかなと。わあ、そうか。やっぱ、感覚違うな。鈴って呼ぶんだ。鈴だと思う。うん。絶対、鈴村さんは鈴だと思うな。そっか。で、男性のファンの方とかは、だいたい鈴村さんって言ってると思う。そうか、そうだよな。やっぱいねえわ。三人衆だわ。うん、中村杉田下野。そう。最悪や。四天王くらい欲しいなと思ったんですけど、もう一人くらいいないもんですかね。もう一人か。いいねえなぁ。もう一人いないなぁ。銀河万丈さんも誰も銀河って言ってないもんな。絶対呼ぶやつ。銀河さんのこと銀河って呼ぶ人絶対いないと思いますよ。同期の人も言ってないもんね。うん。万丈って言ってるからね。絶対万丈の方でしょ。誰も銀河って言ってないもんな。これは難しい。呼び捨てはね、あとはね、うん。上の、ちょっと先輩だけど、タイテンさんとかはね、タイテンって呼ばれてるね。ああ。でも、クスノキとは言われてないね。ああ、なんだろうな、不思議だな、声優の名前って。クソ、誰かいねえのか。呼び捨てにされてるやつ。呼び捨てにされてるやつ、ちょっと。意外といねえのか。募集します、呼び捨てにされてるやつ。声優さん呼び捨てにされてる声優さん募集する。じゃあ、もう一つぐらい普通お題いきますか。あ、もう行かなくていいんだ。はい、ということで、多くけども。いろいろとね、物議を醸した名前の呼び方、これはね、せめてこのラジオのリスナーにはこう周知させていきたいですね。そうですね、サンをつけようぜっていうで、いただまあでも深谷君が逆説的にこれが広まるって言ってたけど、まあそれも大いにある。もうなんか中村杉田下野は呼び捨てでいいんだみたいな、もう完全に杉田と下野はとばっちりだけど、よくねえからなんなら巻き込んでいったらどうですか。自分たちだけ呼び捨てるのが嫌ならここでガンガン呼び捨てにしていって、もう被害者を増やす小安みたいなこと無理無理ちょっと無理。あ、同期からしたぐらい、うん、ちょっと無理かな。同期からしたぐらいのね、うん、誰がいるの俺の同期。でも俺も意外と呼び捨てしねえからな。しませんよね。畑野とか呼ばないもん。畑野くんって言ってるしな。なんかくん付けですよね、今日年下は、うん、竹内くんとかくん付けになってます。竹内くんとか竹内って呼ばないですもん。呼ばないね。あ、難しい。これ難しいね。だから僕もあだ名っていうか、ファンの方に呼ばれるの呼び捨てですよっていう声優さん、sro@joqr.net の方にね、メールがいただければと思いますので、よろしくお願いします。マジ来たら面白い。ということで、また次回お会いしましょう。お相手は中村一と、マフィアカジョでした。また来週。